ーゲット捕捉。一派さん、ですね。ああ、こっちも準備は大丈夫。雑踏の中、俺とサヨで男を追う。尾行をギリギリ悟られない距離でつかず離れず、俺とサヨはさしずめカップルって感じで腕を組む。カップルっていうか、まあ制服姿の彼女と俺じゃそういう商売の女の子と客に見えるかもな。今日は一派さん、ほんまやったら非番や言うのにえらいすんませんな。なーに、いいってことよ。俺と君との仲だしな。仲ってうちが何者かも知らへんのに。そう、この子と一緒の仕事ももう何度となくこなしてきた。気がつけばいくつかの任務で彼女がそこにいた。チームを編成して出撃する際にもさも当然のように混ざっていることも何度となくあった。最初はアビル事務所所属のリビングデッドストーカーだと思っていた。しかし後からラビに聞くと、そんな子は知らないという。要は他事務所の子なのか。そこはわからない。いつもノラクラと煙に巻くような話術で小野が本心を全く見せない正体不明な子なんだけど、何にしてももう何度も七をくぐり抜けてきた仲間さ。正体が何であれ俺にとっては同僚も同じだよ。いや、同僚言うような年齢とちゃいますし。一派さんは大人の男性、うちは JK や。え、その制服なんちゃってじゃないの？それ以上言うたらいくら一派さんでも命の保証はできひんから。あ、目が笑ってない。ふふっとお互い笑いを漏らし合った。こうして軽口を叩きながら追跡中のターゲットを。ともあれ、一派さんには手伝ってもろって助かりますわ。可愛い子が頼ってくれるのは俺だって嬉しいよ。本心も読めない、正体もわからない、そんな女の子だけど、でもこの子のこと俺はもっと知りたいからな。うち一人じゃ追いきれんし、援軍の予防にもつてもないし。しゃあないの、一派さんでまあそんな理由やけどね。あのさ、もっとこう積極的な頼り方してくれよ。彼女から呼び出されるのも実はこれが初めてじゃない。いいようにタダで使われてる感もしないでもない。まあでも世の中持ちつ持たれつだしな。しかしターゲットのこの男、こいつどないしたん？サヨが以前から網を張っていた JK ビジネスのソフト風俗に追っていたこの男がようやく引っかかったらしいけど、どうもこのターゲットのおっさん見覚えがあるんだけど。あらあらまあ、一派さんが何がおかしいんだ？いや、よう知ってはるなと。ああ、政治家じゃね？確か東京都庁で要職についてたような。えらいえらい、一派さん政治に関心あったんやね。まあ顔しか知らないけど。っていうか今俺すっげえバカにされてない？気のせい気のせい。逆に言うなら俺でも顔だけは知ってるくらいのポストか。そう、それがネクロマンサーと通じてるようやと。いろいろシャレならんかな確かにそれは一大事だな。しかしそこそこの大物政治家だろうに、このおっさん周囲にボディーガードすら置いてないぜ。と。それまあ人目を忍んで JK 風俗に行くのに仕事の SP は連れてかれへんよ。一人くらい金で雇える用心棒でも置くもんじゃないのか。ざっと周囲を渡すと。ああ、大男がちゃんといるじゃん。あれはこの大男、まっすぐこっちに向かってきた。ちょっとあんた、うわーだ。大男は無表情のまま俺にタックルを仕掛けた。
あんた何をいきなり。男は俺を組み伏せる。やべえ。おいあいって俺らが何したってんだよ。いや尾行はしてたけど、それっていきなり取り押さえられるようなもんかってなんて力だこいつ。ギリギリって嫌な音を立てて体がきしむ。イーパさん。いって大男に組み伏せられ骨がきしむ音が。人工筋肉スーツをアクティブにしないと。せい。すかさずサヨがハイキックで大男の円髄を蹴り上げた。サンキューサヨ、見切る。男の体幹バランスが崩れた隙に俺はスルッと転がり逃げた。俺は銃に手をかけ、大男もまた無表情のまま銃を抜く。抜きはってはい正当防衛。サヨもまた制服の背から取り出したサブマシンガンを構える。サヨが一瞬早い。引き金一つで男を撃てる。男はまだ銃を抜いただけで構えていない。ゴーさん、それともお互い蜂の巣になりますわ。どっちがええかよう考えて。サヨのサブマシンガンが一瞬で大男に狙いを定めるが、こいつ銃に一切ひるんでない。あかん、イーパさん撃って。サヨの問いかけにも無反応な男の鼻から滴り落ちるダスキーレッドの血。ひるむことなく突進する大男。すかさずサヨは引き金を引く。おいおいおい。急所にバスバスとうがつ穴から粘性の血を吹き出し、臆すこともなく直進する男の姿に、ああはいはい、こいつリビングデッドか。そうなるとあの政治家も間違いなくそれ関係ってことだ。もはや遠慮なく拘束できる。あかん、イーパさん。うわ、こいつ止まらねえ。そうか、サヨのサブマシンガンの後継じゃ小さな穴をうがつだけだ。集団させて足か頭を吹き飛ばすにはワンテンポかかる。俺も銃を抜く。くそ、反応が遅かった。そりゃ簡単に止まるわけないよな。こいつの足か腕を言わしたって。足はともかく腕。そう思う間もなくリビングデッドの大男は全身から粘性の血を吹き出しながらまっすぐ銃口を俺でもサヨでもなく政治家に向けた。しまった、こいつの突進は反撃のためじゃなかった。ターゲットを的確に狙撃できるポイントの確保だ。中断させたサヨのサブマシンガンで大男の両手足の関節がちぎれ飛ぶ。俺のエリミネーターで頭が吹き飛ぶ。その直線大男の放った銃弾はすでに政治家の心臓を捉えていた。やられた。ターゲットの政治家の男がその場に崩れ落ちる。即死だ。なんてこった。くそ、ミスミスやらせちまった。こいつあの政治家のボディーガードじゃなかったのか。頭が砕け散り手足の吹き飛んだ大男の残骸はもはやうごめくただの肉塊としてその場でビクビクと痙攣していた。大方お目付けというか監視役というか、それで尻尾切りでもされたんやね。いけずやわ。はあ、こいつが引っかかれない。めっちゃ苦労したのにこれでご破産や。まーっと仕切り直しや。新たに罠の張り直しか。はあ、しんどいわ。ただただサヨはめんどくさそうにため息をついた。あのさサヨ、残念なのはわかるよ。でも人が死んでるんだからもうちょっと。言うてもこのおっさんネクロマンサーと訳ありのまあろくでもないやつやわ。あとロリコンやし。俺はこのおっさんが何をやってたのか
悪者なのかどうかすら知らないからな。俺は目をつむり悔しそうな顔を隠せないでいた。どんな相手でも命は命だ。まして目の前で。だから救えなかったのか。残念だ。一瞬さよは目を見張る。お人よしすぎやな、一派さんは。お人よしなのは自分でも分かってるよ。さよにとってもこんな甘っちょろいことを口にする俺みたいなリビングデッドストーカーなんて初めてなんだろう。でも正義の味方を気取るつもりはないけど、俺はできるだけ人の命は守りたかったんだ。死と隣り合わせの仕事。行く先々で死者を見る毎日だ。それでも慣れちゃいけないし慣れるわけもない。そんなん言われたらうちが人でなしみたいやないの。口を尖らせながらもさよは俺に優しい目を向けた。そんなわけないさ。さよだってどれだけクールを気取っていようと心根は優しい女の子なんだ。俺にはわかる。一派くんのまともさはうちが本物の人でなしになる前に、そうこっち側に引き戻してくれるんや。この仕事まともにはいられへんことばっかしや。ましてやうちは心を鬼にしていろいろ探らんといかん。切り捨てんとあかんもの、なくさんとあかん概念、そんなんやはてね。うちはどうなってしまう？うちはいつか人として大事なもんまで捨ててしまうかも。そないならんよう踏みとどまるために、うちが一派くんを頼るのはそのおかげ。あの人がそばにおってくれたらうちは大丈夫。さよの思いが言葉に出してなくとも珍しく俺に伝わった。やはりさよには何か隠し事があるようだな。おそらくそれは東京ではないどこかの情報機関か。やはり見た目通りの年齢でもないのは間違いないだろう。でもそれは俺が詮索するようなことでもないか。いいさ、知らなくても君は君だ。俺の好きな子憎らしい仕事仲間の女の子。それでいい。さて軍警察に後の始末をお願いしたし、もう帰ろうか。今日は一文にもならんのに付き合うてくれておおきに。せやお礼にラーメンでもどない？あと俺が思うにロリコンってのはどうかな。本物のロリコンなら本物相手に変更やってるだろうし、成人女性が制服着たソフト風俗に行くくらいだから、ある意味常識の範疇の人だったんじゃないかなこのおっさん。そう思うとつくづくかわいそうだよ。ああ、一歩さん、うちさっき命の保証はない言うたよね。え？ああ、うん。優しい瞳が氷のようになり、そしてまたさよが何を考えてるかわからなくなる。